どうもこんにちは、アフです。今日は100均で探してきた介護用品3点についてご紹介していきたいと思います。では早速いってみます。まず最初にご紹介するのは水飲みというものです。はい、中取り出してみますと、まあ、こういう、飲み口が、伸びてるようなじょうろみたいな形になってるんですけども、こちら中にですねキャップも入ってます。このようにして使ってない時はキャップ入れて閉じるということで、例えば中に水を入れてこのようにしておけばホコリも入らずに飲むことができる。で飲む時にはこのキャップを外してこういうふうに飲めば口が乾いて、口の中を水で潤したいといった時に水飲みを使って、口に飲むことができますというものです。私も手術したことがあるんですけども、まあ、麻酔が効いている状態だとなかなか水を飲むこともできないんですね。口の中が乾燥することを防ぐことができる、グッズになります。これ非常に病院ではよく使うものです。2点目がこちら、うがい受けです。これうがい受けにも使えると、いうことですけれども、このようにこちらに取っ手がついているので、まあ、こういうふうに引っ掛けて持つことができます。でここが湾曲してます。このように湾曲しているので胸に当てることができると。でまあ使うときはですね、先ほどの水飲みで口に含んで、飲んではいけない部分をこういうふうな中にペッて出してあげるとか、あとは歯磨きしているときに、まあ、口をすすいで、でそのすすいだものをこの中に出してあげるといった使い方があります。であとは、単純に、まあ、気持ち悪くなってしまって戻してしまうという時にもこういった受けで、戻したものを受けてあげるということもできます。でこちらもですね、よく、介護する方にはおなじみのアイテムになるんで、おなじみのグッズになるんですけども、これもダイソーで100円で買うことができます。で3点目なんですけども、3点目もこれは飲み物に関するもので、まあ、カップなんですが、ストローコップというものです。こちら、まあ、手が不自由な場合にこうくるっとなってると、持ち手がくるっとなってるとなかなか手で持ちにくかったりするんですけど、こういうふうに挟んで手を引っ掛けて持つことができます。でここに穴が開いてますので、こちらにストローを挿して飲むこともできます。でもちろんこれ外してですね、外して普通に飲んでもらっても構わないです。でこういうふうに外せるので、まあ、使い終わった時に洗うということも簡単になります。で半透明でできているので、何がどのくらい入っているのかっていうのを確認することも簡単です。でこのようにはめてストローを挿して飲むと。で飲まない時はこういうふうにキャップを閉めると、いう風な使い方ができます。はい、ということで本日水飲み、うがい受け、ストローコップの3点をご紹介してまいりました。介護する時にはいずれの商品もですねよく、使うことのあるものになっていると思います。でそれぞれダイソーでですね、100円で売ってますので、ぜひダイソーで探してみてはいかがでしょうか。こちらの、写真をクリックしていただければチャンネル登録することができます。ぜひよろしくお願いします。それでは本日も、ご視聴ありがとうございました。それじゃあバイバイ。